ご乗車ありがとうございます。この電車は富山駅前方面三条線です。次は中町でございます。笑いの空間てるてる亭と街中美術館北銀ギャルリーレーはこちらのレーンです。昔も今も大切な写真は美術と会話東川通り小西写真場へ。下さん、初参り、肖像写真、フォトウェディングなど大切な写真は東川通り小西写真場で。南富山方面はこちらでお乗り換えです。お乗り継ぎのお客様はお降りの際、乗務員より乗り継ぎ券を受け取り、日朝電停から南富山駅前行きにご乗車ください。浄土真宗本願寺派西別院本願寺学園国分幼稚園へおいでの方はこちらがメインです。本土筋はお荷物は膝の上に置き、前席にご協力ください。若尾診療の
白石内科クリニックは富山駅前より徒歩2分です。飲酒は中学生以上が200円、小学生以下は100円です。お降りの際、運賃箱にお入れください。次は桜橋でございます。次は電気ビル前でございます。薬の交換堂直営薬膳カフェじゅんじゅん堂へおいでの方は富山駅前6ビル5階でございます。富山駅前でお降りください。快適なコンタクトレンズライフを豊富な在庫と確かな技術でサポート。メイコン富山はマリエ5階です。降り口は一番前のドアです。次、止まります。電気ビル前です。施設ビル前でございます。肩や腰、膝の痛み、スポーツによる怪我、まずはお気軽にご相談ください。整形外科、スポーツ内来、リウマチ科、観光相談など五十嵐整形外科クリニックは JR 富山駅より徒歩5分です。ご乗車ありがとうございました。次は富山駅前でございます。献血でつながる命、マリエ6階献血ルーム前です。お土産ご贈答に美味なるかまぼこ一筋のぶつかま本舗河内屋、マリエ1階河内屋でどうぞ。お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。この先、丸の内グランドプラザ前方面へお越しのお客様はこのままご乗車ください。
ご乗車ありがとうございました。富山駅前です。乗りの方、車内に忘れ物、落し物ございませんようご注意ください。